うわー、何これ、覗けんじゃないの。うわ、ワクワクすっぞ、ほら。ほら、ワクワクすっぞ。わーお。なるほど。何かのヒントになってるとか。うわあ、びっくり、ああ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 、お前、お前、ふざけん、お前、マジふざけんなよ、お前。切れそう。マジ。あ、待て待て待て、なんかこんなの吸ってる場合じゃない。待て待て。あ、ちょ、邪魔これ。邪魔。うぜえこいつ。ほら。うぜえ。めっちゃ煽られてんだけど。この野郎。てめえマジで許さねえから。俺を脅かした罪。あいつの真実罪やぞ。脅かした罪でかいぞ。おゲットしたわ。おお、サクマドロップ。やったぜ。え、ルイージマンションってそんな怖いゲームだったっけ。で、ワンってさ、結構怖かったですよね。小学生の時やったからかな。ワンはなんかもうちょっとホラーテイスト強かったと思う。今回なんか割とコミカルになったよね。わかんない、2からの頃かもしれんけど、割とコミカルになったよね。あ、これ外に飛ばして。あ、飛ばせねえわ。この水さ、どっかに撒けんじゃないの。どっかに撒いて育てていく。あ、この水、この花育てられるぜ。後でなんかイエローダイヤとか出すパターン、俺にはわかるね。おお、水撒ける。あ、ここ定期的に来てさ、水あげるとこだよ。光合成もしろ。おお、光合成した。あ、それだけかもしれないな。あ、でももう一回水あげたからできないんだ。こっちにも水まけるぞ、わざわざ。オーロラビーム当てようぜ。オーロラビームじゃダメみたい。光合成の時間だ。うわ、めっちゃ金くれる。でも言うほどだな、言うことだな。こいつは可愛がろう。あ、枯れちゃった。吸ったら枯れちゃった。可愛がるつもりだったのに。小山の浴室行くか。気乗りしねえな、小山の浴室は。なんで美少女博士とかじゃないんですか、小山博士。あ、なんかめちゃくちゃ道具溜め込んでますよ、こいつ。生意気に溜め込みやがって。でもギミックいっぱいありそう。とりあえずあそこ光るやつでしょ。は？小山、マジ。ふざけんなよ、小山、マジ。殺人兵器じゃねえか、小山。小山の殺人兵器が襲いかかってきたわ。あ、なにこの金のトイレットペーパー。見て、これ金じゃない。あ、金じゃねえわ。あ、金だわ、やっぱり。すげえ気持ちいい、ここ。小山、リッチだわ、あいつ、金でケツ浮いてやがるんだけど、あいつ。マイトイレットペーパーじゃん。小山、マジかよ。小山のトイレからすげえいっぱい出てくる。あいつのうんこ、金でできてんじゃん。近海のうんこが詰まってやがったわ。小山、マジかよ。あ、いる？それいる？小山いる？あ、小山の服だ。ちっちゃ。あいつの器みてえだな。こういう排水溝の中からいろいろ意外と出てくるんですよ。いや、金結構出てくるな、小山。わあ、結構出てくる。いや、小山の部屋広いな。ここいいな。ここ結構加点ポイント。うわうわ、なんだお前ら、召使いみたいなやつらが襲いかかって、うわぁ、倒すまで出れねえと。そういうことかよ。あそこにオバキュームの設計図みたいのがある。やめてください。お、あ、2匹同時水や。2匹同時、おめえにぶつけてやろう、おら。くらえ。おら、おめえ、もう逃がさねえぞ。てめえ、俺を脅かした罪、重いぜ。俺を脅かした罪は重い。よーい、やおいえい。おいえい。あ、消えないで。お金。小山を困らせる会会長。多分こっちの部屋行ったんだよ、あいつ。あのデブ。あのデブ野郎。隣の部屋いただろ。おい。デブいいんじゃねえか。お。あ、なにこれ。どうしたらいいのこれ。はあ。え、なにこれ。どうすんの。一回こう。あ、わかんねえ、わかんねえ。なんかぶつけんのか、これ。なんかぶつけんの、これ。え、なになに、わかんない、わかんない。いった、こいつ。このデブ、何すんの、これ。は？あ、わかった、吸盤か。吸盤ぶつけんだ、こいつ。わあ、なかなかうまく捕まえられんの。こいつは何か方法を考える必要がありそうじゃん。吸盤だ、吸盤ぶつけて、一回やらないとダメなんだ。わしがカバンで平ら丈夫そうじゃからな。吸盤がひっつきそうだとか思うが、俺が今やろうと思ってたのに。俺が今やろうと思ってたのに。答えを言うなよ。小学生だったら怒ってるよ。今僕がやると思ってたのに。
あ、そういうパターン、そういうパーリー。待て待て、おブス、入浴中でもお構いなしだぞ。お、歯磨き野郎いいんじゃん、歯磨き野郎いいんじゃん。おい、逃がさんぞ歯磨き野郎、歯磨きしてんじゃねえぞ。ほら、クッパのエロいすぎぶつけてやるよ。あ、消えた消えた、イエーイ。うわ、いちいちかけてくんなよあいつ。なんなんだよ。そういえばルイージ君よ、君に一つ豆知識を教えてやるぞ。君が扉を通るたびにそれまでの進捗が自動的にセーブされる仕組みになっておるのじゃ。今更かよ。ただし次から次へと急いで扉を出入りするとセーブされないこともあるからの。まあ10秒ぐらい間分ければ大丈夫じゃろう。何事回ってるではないぞ、そういうことじゃ。それじゃ引き続き頑張るんじゃぞ。もうちょっと先に行ってくれないと、なんか取り返しつかない要素を勝手にセーブされちゃうんじゃないですか。505 504あたりでは倒せるかしら。お前隠れてんじゃねえぞお前。おブス、ブス隠れてんじゃねえぞ。ほら歯当たんねえんだけど。待てブス、ほら腹目、腹目ブス。うわ、もう外れちゃった。待てブス、あ、くっそ。待て、あのデブ、あのデブス野郎、どこ、廊下にいなかったあいつ、通路に行ったぞ。あ、こっちかな。ジェムの部屋をいちいち探し回っておってはいくら時間があっても足りんぞい。お化けの中には通り過ぎたところから後を残すやつがいる。あ、ダークライト、あ、これダークライトっていうのか。壁や扉に当ててみるのじゃ。そういうことか、お前先言えよ大山。あ、ここじゃん。なんだよ、こんなとこまで帰ってきやがったのか。いいんじゃねえかお前。待て待て、ほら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 、ブス死ぬ、ブス、くたばれブス。返しやがれこのデブ。せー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 、あ、ここちょっとエッチ、ここエロ、ここエロ要素じゃん。マジかよ、もう完全にルイージ君初めての対面罪はどうだったかな。ベッドではできなかった、そしてピーチ姫で卒業することはできなかった。これぶち壊そうぜ。ダメだ、小山のカバンくっつけらんねえじゃん。おー来たわ小山、主張が激しいなマジで。どこに収納したん。よっしゃ、おボタンもゲットだわ。あいつ一応ボスパターンなんだ。よっしゃ、何回いけるようになった。3回かどっかかな。よし、いけるようになったわ。よっしゃ、おう、カバンと一緒に新しいボタンまで手に入ったようじゃの。よくやったルイージ君、それではベースラボまで戻ってくるのじゃ。ここ吸ってなかったんだよ、ここなんかあんじゃん。おお、隠し扉。おお、なにここ、はは、わわわ、ここ吸ってなかったんですよ。動画を編集してる時に気づいたわ。動画編集して見返すのって重要だわ。全然気づかねえ。何このヤバそうな場所、エレベーターの裏側みたいな感じ。あ、お金、お札、落ちた、落ちるな。吸引力の変わらないただ一つの掃除機を信じろ。ダイソンは違います、オヤマは違います。で、箱が邪魔、箱が邪魔。吹き飛ばす、逆に吹き飛ばしたらええんじゃん、ルイージ君。いいね、もう落ちる、もう落ちないよな、さすがに。あ、さっさ、あ、落ちるな。いていて、ふざけんな、このクモども。今じゃ金、金、命よりも金、命よりも金。何枚か落ちちまった、命より金なんだ。あー、すえ、何枚か逃がした、マジ命より金だから。あ、死ね、うわ、クソ野郎が。いや、マジ命よりもよっぽど金ですよ。あ、ここもなんかあるよ、見れる見れる、覗ける。どこ、おー、あー、レッドダイヤみたいになる。あそこ、あそこどうやんだろうな。そこどこ、バルコニー、どっかのバルコニーだな。そこの通路のレッドダイヤはどうやって取るんだ。どっかからヘリ伝っていくんじゃない。この雷は、これ雷マーク何、なんかとりあえずできること全部やっていけ。ここ、あー、ここいけるぜ絶対。あ、できる、出れる出れる、出れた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 、おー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 おお、ルイージ君頑張れ、頑張れルイージ君。あ、そっちもいけんの。こうヘリを伝ってどこまで行けんだ。何があるんだこっち。え、これだけじゃん。え、落ちる、これ自殺できる、ジャンプできるこれ。あ、分かった分かった分かった。ちょー、あれ、は、行けよこいつ。は、行けよ。は、あれどうやんだよ。じゃあ行けよルイージ、これ死ぬ、落ちたら死ぬ。ははどういう、どういう能力なんだよ。ちょー、は、行けよこれ、絶対これじゃん。あ、
こういうこと？いや無理でしょ。ねえあれどうやって読んで、まだかな、まだのか、俺の知識が足りないのか、俺なんか知恵を絞るんだろう、イージ君。いやなんかある、あ、わかった、ここ、あ、ここ、あ、そういうこと、そういうことね。はぁ、なるほどね。あ、このなんか玉みたいな、シャインスピリッツみたいなやつはあれなんか消してる本体なのか、この消してるものを吸い取れば真の姿が現れると、そういうことか。はい、とりあえず手に入れた3の乳首ですね。3乳首ねじ込んでいけ。3つの乳首、これ3階に行け。3階ってまだ行ったことないっけ。3階ってどこ、ゲストルームフロア。どうやらこれで3階にも行けるようになったようじゃな。その前にわしのカバンをベースラボまで持ってきておくれよ。マジ最速ジジイが。くそか、まあいいや、下にある歌教員取れるから、歌教員取るついでにも下に帰るか一旦。その前に、ここから見えてた最初にあった、ここ絶対行けるでしょ。覗いてお金の絵が描いてあったところ、ここ絶対倒れるはず。よーし、このギミックが分かってしまえば、あれ、あ、行けるよね。もうさすがに行けると思ったわ。よし出てこい。うるせえよ、山、まあ、マジでうるせえ。てめえのカバンより金なんだよ。むずせ、てめえが取りに行けや、マジで。俺に、あ、金の雲、金の雲、あ、なにこれ、あ、あ、助かった、助かった、よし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 、やった。やったんだ、俺はやった。ルイージ君、全部吸い取るんだ。残り取らず、吸い尽くせ。全部だ、全部だ。もうね、あそこのイエローダイヤだけがわかんねえんだよな。あ、怖い、そういうこと？何か、照らせる、あ、あのババアを照らしたら？あのイエローダイヤみたいな、サクマドロップ。サクマドロップ。照らした、あ、ここから何かありそう。わかりました。神。ここ、めくれるでしょ。あれ？ここ何？いや、絶対ここだって。絶対ここを、出本して、出本。はぁ、あみあみ。このあみあみは何なんだよ。いや、多分、まだなんだろうな。おーおー、まさか、まさか。そういうことか。絵が本物になる。よーし、ゲットだぜ。いや、こういう絵とかも全部照らしてった方がいいな。あ、お山のところに戻る前に、まずは歌教員から助けないといけないな。歌教員、助けに来たぞ、歌教員。俺にはこの能力は手に入ってしまったからな。我が名は歌教員ノリアエメラルドスプラッシュ。あ、結構揃ってきたぞ。いい調子だ、ルイージ君。素晴らしいぞ。金や金や。こういうとこも全部開けていきましょう。もやまとかどうでもいい。うわ、靴下が凄まじい勢いで飛んできたけどね。そういえばね、私最近ドラム式の洗濯機を買ったんですけど、で、よくわかんなかったのよ。ね、店員さんにどれがいいですかっておすすめを聞きながら、何も考えずに、まあ一番いいのは、まあ、性能的にいいのとか、なんか値段とかも見ていいのはこれじゃないですかみたいな、条件に合うのはこれじゃないですかみたいな感じで選んでもらって、あー、それええわみたいな感じでね、選んでもらったんですよ。そしたら、で、俺サイズを測んなくて、サイズを測らないまま、めっちゃこれいいじゃんって思って買ったら、それがね、家の、ドアをまず通過できなくて、サイズがでかくて。俺調子乗ってなんか布団が洗える大きいやつにしちゃったんで、サイズがね、合わなくてね、ドア外して入れてもらいましたね、ドラム式洗濯機。最近買ったんすけどね、皆さんは絶対ね、サイズは、店員にね、乗せられて、サイズを測るのを忘れないでくださいという感じです。はい、よくぞ。無事に戻ってきたルイージ君。さあ、カバンをこっちに起こすんじゃ。嫌です。嫌です。いや、ルイージ、お前は素直だな。小山、何入ってんだ？ふえふえ。これじゃよ、これ。今こそ、こいつを実戦突入するときが来たのじゃ。わしももう年で自分でお化けを捕まえられんからの代わりにと思って助っ人を開発したのじゃよ。何？どういうことだ、小山博士。おー。小山博士、歯が一本しかない。何これ？あ？これぞ天才小山の最新発明。その名もグーイージくんじゃ。あ、パッケージの裏にあったなんか、偽物のルイージみたいなやつか。こいつはなかなか開発に苦労したぞ。試作品を誰かに動作テストしてもらったりもしたの。ん？これどこが助っ人なのか、じゃと？まあそう焦るではない。これルイージくんよ。オバキューブにセットするからちょっと後ろを向くのじゃ。あ、スプラトゥーンごっこはな、もうやめ、あ、おお、そこにセットするの？そこゴミ入れるとこちゃうんけ。やば、これでセット完了じゃ。
それではルイージ君、まずは訓練と行くぞ。一旦表に出るんじゃん。いや、喧嘩売られた。わ、小山って、組員関係の人だったんだ。表へ出ろっていうタイプ初めて聞いたわ。わー、まあ、自分のラボがめちゃくちゃになんないようにね。もういつの間にこんなの作ったんだよ。マジ、死ぬ。釣り天道上で死ぬ。あー、やめてください。測ったな、小山。はいはいはい、つってた。測ったな、小山。ふざけるね、小山。てめえ殺してやるからな。ふえふえふえ。わしの罠にあったな、ルイージ君よ。この老害野郎、絶対ぶっ殺してやるからな。というのは冗談じゃが、悪いが閉じ込めさせてもらったぞ。ルイージ君、早速じゃが、グーイージ君を使って、そこから何とか脱出してみせるのじゃ。グーイージ君は、R3 スティック、で、出現させることができるぞい。消したいときは2回続けて押し込めばいいぞいと。うるせえよ、ハゲ。あ、聞かねえ、ハゲ。お前の真の姿を表せ。お前キングテレサだろ、知ってんだよ、マジで。出てこい。あ、はいはいはい。お、出てきた、出てきた。おー、じゃじゃー、見よう。これが君の助っ人となるグーイージ君や。これ何、材料何、これスライムなんじゃない、お前のオナホとかじゃない。あ、待って、ルイージ死んでない、魂だけ抜き取られてない、ルイージ君。グーイージ君は鉄格子や通気口なんかの細い隙間をくぐり抜けることができるのじゃよ。体がとても柔らかい材質でできているからじゃ。ほれ、早速試してみるんじゃ。ルイージ君死んだんだけど。もう一人だ、マーク。なんてことだ、小山。あ、もうすごっ、怖っ。うむ、その容量じゃ。基本操作はルイージ君と一緒じゃからな。そうそう、R を一回押し込むごとに二人の操作を切り替えられるから覚えておくんじゃぞ。マジ、あ、ほんとだ。あ、今度はこっちが死んだ。じゃあこうやってさ、あの意識がない時止めもの AV 系の感じでいけるのか。あ、こいつ体力少ねえ。でも何回でも呼び出せんのかな。じゃあこいつだけ操作しとけばよくない？こいつだけ特攻させまくっとけばいいよな。わー、宝だー。やめろ、グーイージ君。グーイージ君やめるんだ。ここから出ようぜ。やめるんだ、グーイージ君。帰ってくるんだ。復讐の時が来ましたよ、小山博士。小山、小山、おい、てめえ。すいませんね、小山博士。これは僕じゃなくて、グーイージ君が勝手にやってることに過ぎないんですよ。しょうがねえ、これぐらい勘弁してやるか。あ、溶けた。ふえふえふえ。実はグーイージ君にも弱点があってな。水に濡れると消えてしまうんじゃ、気をつけるんじゃぞ。お前、ふざけんなよ。は？あ、で、また蘇れるじゃん。蘇れ。は？あ、一回水吸わなきゃいけねえのか。そういうことか。下にも水あんの、言ってくれよ。何笑とんねん、この小山は、マジで。でも、小山博士、これさ、絶対さ、あの、オナホとして開発したよね、絶対。天才だもん。そういうこと？あ、どうやんのこれ。あ、吹き飛ばすの、逆に。は？裏から、あ、あれか。スプリンクラー。あれ？パーパー、回るのか、これ。回っていくのか。あ、そういうことか。なんだよ。小山も水に濡れたらなんか消えないかな。あ、ここも水なの、どういうことなん、大山、お前ふざけんなよ。あれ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 、は、吸うのか、逆に。どっちでもいいだろ、吹き出しても。これね、はぁ、どうすんだよ。押し込むことに二人の操作を切り替えられるとは説明した通りじゃが、吸い込んだり引っ張ったりと何かアクションを続けたままの状態でも切り替えられる。マジ、この状、はぁ、どこが濡れてんだよ。どこが濡れてんの、何が濡れてんの、お前マジふざけんなよ。お前、お天才ならよ、弱点ぐらい克服しろ。長靴履かせろ、こいつに。今のうちだ、ルイージ君。お、一緒にする。やったー、出れたー。お前です。元はといえばお前が飛び込めたんだぞ。フェフェフェ、お見事じゃ、ルイージ君。どうやら安心してグーイージ君を任せられそうじゃない。よし。それでは、ひとまず、訓練はひとまずおしまいじゃ。一旦ベースラボに戻るとするぞ。イエスサー。いやー、小山博士のオナホ譲ってもらっていいんですか。ルイージ君、なかなかの腕前じゃったな。バカにしてんの。下手くそだった俺をバカにしてんの。そんな君にここで一つ知らせたいことがあるぞい。実はこのベースラボのセンサーが奇妙な建物の存在を感知してな。調べてみたところ、このホテルのすぐ近くに、おどろおどろしいタワーがあることが分かったんじゃ。ルイジ君、仲間探しに必死なのは分かるが、たまには気分転換にタワーに行ってみてはどうじゃ。
テラータワーってやつかなんか上に書いてある。捕まえがいのあるお化けがうよいるようじゃぞ。腕試しには持ってこいじゃ。タワーやベースラボからいつでもアクセスできるようにしておいたからの、マルチプレイのテラータワーを選べば挑戦ができる。だからなんか2人とかで遊べるってことでしょ。まあ、プレイランドもここで宣伝も欠かさない小山博士ミニゲーム、多分マリオパーティーみたいな感じかな、全然わかんないけど。さて何の話をしておったかな。そうじゃ新しいフロアへ行けるんじゃったか。その通りです。では早速エレベーターに乗り込んでお次は3階へと向かうんじゃ。これさ、これずっと取れなかったここグーイージ君なら行けるんじゃないの。行けグーイージ君行くんだグーイージ君。あ、取れねえけど。あ、わかったわかったわかった。キュッポンキュッポンや。キュッポンキュッポンどうやって出すんだっけ。これやグーイージキャノン。あ、開けろ。あ、な、電気を通さないとダメなのかもしれないな。電気が通ったら開くバリーンかもしれない。あ、つかねえじゃねえかよ。めっちゃこいつ今ガキ激突しましたけど。グイジ君すんだ絶対だ。あ、パール出た真珠。真珠は100ゴールドっぽいですね。多分。俺がパッと見た感じ。ここは？あ、ここキュッポンキュッポンするんや。いけ、トイレのラバーカップ。これで、ほら、ブレーカーを赤外線照射装置。ナチの科学力は世界一。よーし、ちょっと。いやー、四角いのモスが集まりそうだな、全部。よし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 。じゃあここのイエローダイヤ絶対さ、こいつじゃん。オナホに行かせるっしょ。行けよオナホ。よし、行ったぜオナホ。あ、スパイダーマン。は？スパイダーマン金出せよ。あと一個あと一個。あとなんか多分青とかじゃない。あとどっかにある。まあなんかもう取れそうだけど。ルイージくん。ルイージくん。前来たここ。これで照らせば真の姿が蘇るんじゃないか。ダンスホールみたいなとここ。おい。ちょ、移動しないで。移動しないで。よーし。宝箱は、ここ改めて、ハートとパールと、うわ、すげえ、もう億万長者だぜ、これ。いい。あ、この辺もなんかない？あ、ここにもなんかある。はぁ、あ、吸って吸って。吸える維持。ここめっちゃあるな。てか、さ、このライトさ、もう常にさ、つけて歩いとくぐらいじゃないとダメじゃねえ、これ。うわぁ、金や金だ金だ。ホテル評論家なんてもうやめてやる。金や金や。椅子が隠されてる。で、椅子を隠したところで何？椅子は何？座りたいの。呪われたオブジェクトを全て見つけた。あ、待って待って、呪われた読んでる場合じゃ。おいおおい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 待って、何笑っとんねん、何笑っと、いえーおにゃー、は、あいつ早い、狙い撃つぜ。おおまたクソガキ、クソガキぶち殺してやる。おら、あれがね、全部あと何回割れ。おら、割れ、邪魔しよう、割れ。あ、まず金塊取って、金塊取ってから、金塊取りつつ、金塊を取りつつ行くんだ。ルイージ君、ルイージ君頑張れ。おお、まあ、金塊を落とし、おら、飛んでみんや。あとちょっと、あとちょっと、まず金塊や、ルイージ君、ルイージ君、金塊、ほら、そこ。はぁ、はぁ、ぶち切れそう。マジかよ。俺は負けたのか。それじゃあ新しいフロア行くか。ショッピングフロアだって。買い物できんじゃん。俺1万円貯めましたんで、この日のために。自分、この日のためにお買い物しに来たために、なんかもう何言ってるかわかんねえ。で、今日ね、お買い物で思い出したんだけど、スーパー行った時にね、まあね、3歳ぐらいのね、クソガキが、まあ、ショタがですね、カートをね、ガンガンね、買い物袋を、お、ルイージさん何やってる？何やってんの、ルイージさん。新しいフロアに来るたびに、そのホラー表現始めるの。ショッピングフロアこれか。その、ショタがね、そのサッカー台、袋詰めする台にね、カートをね、ガンガンぶつけてやがりましてね。で、そのショタのね、押してるね、カートがね、俺に思いっきり突っ込んできてね、ぶつかってね、で、その時ちょうどママがね、見てなかった時で、で、それ見つかったらね、ショタがね、俺は怒られちゃうと思ってね、そのカートをね、手で止めて、で、ショタがね、まだぐんぐんね、どっか行こうとしたんでね、ママに怒られず、レジンの人にも迷惑がかからないようにね、俺はね、支えてあげた。ショタがね、怒られちゃうの嫌だからね、っていう謎の話。謎のショタを救ったお話。あ、上に宝箱あるな。上に宝箱ある。おしっこしたいよ！おしっこしたいよ！おしっこさせてよ。あ、でもここ女トイレじゃん。うわ、女トイレ行かせろよ、女トイレ。ルイージ君なんとしても入るんだ。あ、でもどっかから入れそうですね、女の子のトイレ。女の子のトイレに行くんだよ、絶対にだ。ルイージ君、隠し扉があるぞ、女の子の。おやおや、ここは何かな。目ざといぞ
目ざといぞルイージくん。あ、なにこれ、通り抜け風部じゃん。こっから入れるぞ。ルイージくん。あ、軍維持で入るんだ、これ。なあ、まあまあ、でも軍維持なら、チンコなくせるから。軍維持、チンコなくせるからな。お前は今日からメスです。あなたはメスです、今日から。スポン。うわ、いや、積んでるけどダイヤがある。積んでる。でも何かのギミックを使えば多分いける。何かのギミック多分つ、あ、これ水出したら死ぬんじゃない。あ、大丈夫だわ。何するんだ、どうしたらいける。ダークライトで何とかなりませんか。水の本来の力を映し出せ。水を吹き飛ばせ。トイレにある手乾かすやつの原理で水を吹き飛ばせ。あそこじゃない、あれ何あれ。あ、それじゃない。あ、それでウィーンってやんじゃないの。ウィーンして、それ手乾かすやつじゃないの、あれ。ウィーンしてよ、ウィーン少年合唱だし。いや、これわかんない、ここに関しては。ちょっとルイージに一回聞いてみる。どう思いますか、ルイージさん。うん、あいつは切り捨てよ。こっちにヒントが隠されて、あ、なんか、あ、これわかった、金の幽霊いるわ、ここ。金の幽霊うんちしてるわ。おるか、金の幽霊絶対うんちしてるのにな。隣から入るか。あれ、あ、こう、グーイージくんなら入れるかもしれない。グーイージくん。ちょっと一回消滅。あ、流される。あ、流されて。グーイージくんなら侵入できるでしょ。ちょっと連動してるから見てきてよ。君なら入れるだろ、下から。なぜ覗かないんだ。はぁ、お前。見損なったわ。あ、わかった。そんなことしなくても強行手段を取るか。最終手段だぜ、マジ。それだけはやりたくなかった。失礼。あ、鍵が突っ込まれてる。キーブレードの勇者だ、俺も今日から。鍵穴、空ホモ説出たな。空くんホモ説出たな。陸と空の、そういう本ありそうだからな。おえー、ルイージくん吐かないで。空と陸のそういう本、カイリが書いてそう。ナミネだわ、ナミネが書いてるわ。は？わー、わ、チン、ディルドじゃん。ディルド欲しい。ディールド欲しい。あ、ディールド消えた。わ、クッパ大魔王。やっぱトイレに変えられちゃったよね、絶対これ。クッパ大魔王の声に聞こえるよね。クッパ大魔王だって絶対これ。え、ここに排水口ない？排水口あんじゃん。真の姿を。何時のあるべき姿に戻れ、クローカード。わかった、ここから隣の男子便所侵入するでしょ。わかりました、私。行くんだ、グーイージ君。行ってくれ、グーイージ君。うわぁ、やめないの。わ、殺殺、金は命よりも重いぞ、グーイージ君。さあ、ちゃんとするんだ、グーイージ君。シュバビーン。シュバビーンってなんだっけ。ウマルちゃんだわ、ウマルちゃんだ。シュバビーン。わ、ここ水だらけ。うわ、雲がいる。あ、これじゃね、これで下のバルブ閉めたらいい感じになる。おい、雲来んなよ、もう来んなよ。まずは、あ、流れた。トゥントゥルルーン。素晴らしい。よくやった、グーイージ君。グーイージ君、ルイージ君より有能。だって気持ちよさそうだもん。これをメスの形にさ、本当に美少女の形に変えたら、本当に一大ビジネスだよな、大山博士って。本当に賢いわ。これ死ぬしかないかもしれない。いや、俺は貴様を殺させはしない。あ、違う、お前、ちょっと一回出てくる。これ、グーイージ君、過労死だよ。グーイージ君、気持ちいいよ。これやばい、言ってる。やめろ、あ、ルイージ、やめろ、やめてやれ、グーイージ君。寝ているルイージになんてことをするんだ。やめろ、グーイージ君、ダメだ。ルイージ君は今寝てるんだぞ。やばい、野獣とかしたグーイージ先輩。まずいですよ。これで宝石取るだけ、ここ、もしかして。でもここ女子トイレですよ、女子トイレ。いや、俺宝石取るためにこんなに頑張ってたの。いや、違うね、女子トイレに正式な理由で入るために俺は頑張ってたんだ。そうさ、その通りさ、君がナンバーワンだ。クッパ大魔王おるか。あ、金のがいいわ。金のが嬉しい。でも宝石なんか最後に、今回も最後に多分家とか買えるよね、わかんない。2とかがどういうシステムだったかわかんないんだけど、やってないから。家とか買えるんじゃないちゃいまっか。あ、これちょっと待って、これは絶対壊すから。自分全てを壊す男。うわー、出てきましたね、金塊。全部捨て、全部捨て。全部調べてくからな。あれ、ここからも入れるじゃん。グイジ君、ここから入ったら。あ？え？死んだんだが、かわいそすぎないか。かわいそすぎる。
あっけなさすぎる。